っしゃ出来上がり。10分やな。でも我ながらすごいうまくなってきちゃった。実際スペイン料理とかイタリア料理こんな感じだもんね。いただきます。トマトじゃがいもチャーハンでございます。イタリア風スペイン風どっちかな。いただきます。